皆さん、こんにちは。ゆずきゆかりです。本チャンネルをご覧いただき、ありがとうございます。今回は、JR 九州博多駅の LED 発車標での時刻表示です。JR 九州は、本当に鉄道事業を放棄しているのか？ 2012 年4月と現在のダイヤを比較してみます。設置するタイプは JR 九州の青枠タイプです。それではご覧ください。